はい、今回はこんな感じのアフターエフェクツのシェイプで作る液体トランジションの作り方をご紹介していきます。こういったシェイプの液体表現はいろいろな動きを組み合わせることでかなり複雑な表現も作れる奥の深い演出の一つなのですが、今回はその入門編としてこういった液体の動きを作る基礎の部分をご紹介していきます。では実際に作業を行っていきます。まずコンポジションを作成します。コンポジション新規カット01として5秒のコンポジションを作成します。そしてレイヤー新規平面で背景を作成します。次にペンツールでシェイプを作成します。ざっとこんな感じですね。そしてシェイプを開きます。コンテンツシェイプ1、線から先端、角を丸型に変えておきます。すると線の端っこが丸くなりました。次に追加、パスのトリミングを追加します。このパスのトリミングの終了点でこう線が伸びていくアニメーションを作ります。0でキーフレームを設定し、時間を進めて100にすると。そして F9 で Ease。すると、こんな感じとなります。次に線の太さを設定します。線幅0から始まって、アニメーションの終点で画面が真っ白になるように太さを上げていきます。そして同じく F9 で Ease。すると、こんな感じとなります。次にこの線の輪郭を流体的に揺らしていきます。シェイプを選択し、エフェクト、ディストーション、タービュレントディスプレイスを追加します。すると、こんな感じで輪郭を変形させることができます。まず、展開で動きをつけていきます。展開にキーフレームを設定し、終点でぐるっと数値を上げていきます。すると、こう輪郭がアニメーションするようになります。こんな感じですね。U でキーフレームを表示。F9 で Ease。あとはパラメータを調整して、この輪郭の歪み具合を調整していきます。量を上げたり、サイズを落としたり、複雑度を上げたり、好みの輪郭に作り変えていきます。こんな感じですね。これでトランジションのベースができました。あとは例えば、ロゴなんかを配置して、このシェイプを複製します。そして、ロゴをアルファマットにすると、こういった形で、シェイプのマットでロゴが出現するという風に使うことができます。これで完成です。今回は以上です。またお会いしましょう。